私が万葉を断じる。あれらは外からのものだ。私以外にも彼の思考に侵入できる者がいるの。戦後だからあなたは何があっても私のところに来たの。心の扉を開けてくれたことに感謝する。それと自ら次の犠牲者になってくれたことにもな。お別れだ、日を追う英傑第六位。これは千号の声だけど、この言い回しは遅すぎるぞ、アポニア。逃げられた。戦後、よかった。あなたは、やはり簡単に消えるような人じゃなかった。余計なお世話だ。俺の体を見たのか。ええ、もうすぐ崩れる。どうしてあんな風になったの。おかしな相手だ。俺が楽園を壊そうとした時に奴がやってきた。戦ったらこんな風になった。それって正面から戦ったの。そいつの分際でそんなことができるとでも。自分で見ればいい。お前はずっとそうしてきただろ。いいでしょう。では失礼するよ。どうして戦後、それは思考でも私たちのような記憶でもなく。なんだ、今となってやっと分かったのか。今まで私を避けてきた存在はそれだったの。そしてそれが彼らがこの世に残した最後の声をこんなにも見下したの。お前は相手に恐怖を感じさせるのが得意だろう。今回は奴にゆっくり味わわせるといい。あんな人間じゃない奴に対して遠慮はいらない。戦後、おお、これが俺の結末なのか。笑える。気が済んだらさっさと失せろ。俺を見とる相手がお前だったらさすがに気色悪い。いいえ、少なくともあなたの最後の思考を保持させて、全てが終わったら私はあなたを、はあ、アポニア。そうだね、全てが終わったらなんて。今の私にはそういう約束をする資格はない。あったとしてもそうさせるつもりはない。死は大したことじゃない。俺は一度死んでいるからな。だが俺を侮辱できると思うな。わかった。とにかくありがとう。戦後、少なくとも
あなたは私に向き合っている敵がどんな存在なのかを知らせてくれた。あなたがこれから行く場所に私もすぐに行くから。その通りだ。お前も俺も地獄行きだからな。その時にまだお前がくださいと言えるかどうかを見てやろう。だがすぐには来るな。お前と一緒に行くのは嫌だ。ええ、いいでしょう。私も楽しみにしているよ。ではまた。先行。待て、もう一つ約束しろ。ル、今回俺はサクラの無実を証明した。そうだろ、俺の体が証拠だ。彼女は裏切り者なんかじゃない。あいつらに、全員に教えろ。彼女の無実は俺がこの手と引き換えに入手したんだ。あいつらの施しなんかじゃない。そうだね、先行。さくらは裏切り者なんかじゃない。あの時も今も。次は私が罪を償う番だ。かつての借りは一つずつ返すから。それが分かったならいい。もう失せろ。少し静かにしてくれ。アポニアさん、うまくいったの？もう邪魔しないであげましょう。彼の人生は騒がしいものだったけど、少なくとも今は静かに言ってもらいたい。やめろ。お前の幻覚なんていらない。戦後分かっている。これ以上はやめて。黙れ。俺が本当に手に入れたいもの、俺にはその資格がないと分かってる。だが今度こそ俺は確実に何かを守ったじゃないか。答えろ。俺に答えろ。ええ、確かに守ったよ。眠りなさい。あなたはもう何も失わない。私たちに敵の在りかを示してくれて、私の接触を成功させてくれた。
私に起こった異常現象についてはどうか相手に接触しないでください。この戒律は私がエデンに残せる最後のプレゼントだよ。敵。ええ、今すぐ最後の印となるものの場所に向かって、そしてその持ち主をビルビを守りなさい。私たちの中に裏切り者はいない。けど記憶体である私たちにとってここで向き合う敵は終焉のような存在なの。エデン、どうしてここに現れたのかはわからないけど、それが来たの。この古の楽園の中に侵食の律者はもう降臨した。